今日の目覚め眠たい。本当ありがとうございます。聞いてください。本当ありがとうございます。はい、ありがとう。昨日ね、寝る準備して、私毎日夜にストレッチしてるんですよ。ちょっと待って、本当に前髪やばい。まあ、いっか。ストレッチしてて、そう、それでストレッチしようと思ってしてたら眠たすぎてね、そう、もう眠たすぎ、とにかく眠たくて、もうあとストレッチとマッサージして寝ようと思ったの。マスク外して嫌だ。ごめんね。それでなんか、あ、可愛い、ありがとうございます。そしたらマッサージして、違う、ストレッチしてたら寝てて、そのままびっくりした。なんかリビングでね、ストレッチいつもしてるから、リビングでね寝てて、それでなんかもう、私よく横で寝ることが多いんですよ。だから横に倒れたまま寝てて、でももう寝る準備はできてたので、まあ、何も問題はなかったんですけど、そうそうそう、でそのままリビングで寝てた。あ、実ストレッチしたまま寝てないよ、さすがに危ない。そのままちゃんと寝、なんかそのまま横になって寝てて、そうそう、目覚めたら深夜で、あれと思って、一瞬、うわーやばい寝落ちしちゃったと思って、なんか、うわーなんか大変な時間に、あ、また今からお風呂入んなきゃとか思ったけど、あれ、いや、お風呂は入ったと思って、あれ、顔も洗って、あ、全部準備終わってるじゃんと思って、あ、ストレッチの時に寝ちゃったんだと思って、なんか安心した。だからもう一回ちゃんとベッドで寝てました。ストレッチし直して、してない。もう起きて、あ、ね、寒くて、そうそう、めっちゃ足冷えてて、急いで暖房つけて、そう、あとね2歩ぐらいだったんだけどね。完璧に終わるのに、そう、あの、その2歩にねたどり着かなかったね。もう手前で寝ちゃいました。あとお風呂でも寝てた。お風呂の中でも寝てたの。違う、ありがとうございます。寝すぎ。寝すぎだよね。危ないの、そう、危ないのは分かってるんだけど、ごめんね。そう、食べながら寝たことはないです。それはない。失神してんの、怖っ。
してきました。あ、ちょっとまだ見れてないから後で見ますね。今日もお芋食べるの、今日ね食べたかったんだけど、お芋今日切れちゃってて、昨日全部食べちゃったの。ぜひ、あ、全然いつでもいいので、コメントね、すぐこうブログのコメントをその場で見れるっていいですね。歯医者で寝ちゃう。なんかさ、歯医者とかってさ、目を閉じるか開けるか問題ありません？ないかな。あと、ありがとうございます。そうです、アメブロはコメントができるんです。あ、美味しそうだった、すまん。コメントさっきしてきた、ありがとうございます。特価延期ね、なっちゃったんですけど、でもしょうがないですね、安全の考えてということで。でもまあ延期なので、皆さん、まあでも、うん、早くね会えたらよかったですけど。お仕事行ってらっしゃい。しょうがないですね。うん、今日の公演見てほしいの友人がある。本当ですか？誰だの？嬉しい。配信しながら寝落ちしそうです。あ、眠いよね、私もね、このまま寝ちゃいそう。お仕事いってらっしゃい。トーク感 LJK のうちにしたかって、確かに LJK じゃなくなっちゃうんですね。でも公園でね、皆さんと会えるので、公園でぜひ LJK を見に来てください。 JK のうちに一回は。嬉しい、先生さんし、めくりん情報なんだけど、レッスンの真ん中でアザラシになる。すごい、すごいな、めくりん情報いっぱい。あ、アザラシって、アザラシっていうかね、なんかね、足の組み方が私変なんですよ。なんかいつも家で撮ってる体勢にレッスン場のど真ん中でなってたんですけど、誰も、あの、
ほぼね人がいなくて、そうなってたら何その足みたいな言われて、なんか変らしいです。私は全く変だと思わないんですけど。ウィッチサンダルの時のミクロンとのじゃんけんは毎回してるの。うん、毎回じゃんけんかあっち向いてほいやってます。仕事行ってらっしゃい。確かに3月もありますね。前髪か。眠たい。おはよう。2月楽しみにしてたのに悲しい。私も同じ気持ちです。でも延期なのでね、皆さん。楽しみが伸びたということね。ああ、そうなんだ。優しい意味くる。楽しみが伸びた。だから延期がそうだね。だから春とかだから春だから、ま、春服の私が見れるということで、はい、ポジティブに行きましょう。今日の声聞くからよろしくね。めかっこいい。どうだろう。今日の公演ぜひ気をつけて来てください。目がかゆい。そうそう、その分5月にね会えますので、アイスファイトありがとうございます。カビゴンはちょっと慣れた頃に着ようかな。明日はマスクし、明日夜配信なのでお待ちください。もう一回見に来てください。マスク見たいっていう方は明日来てください。おはようございます。311日ありがとうございます。ご視聴ありがとうございます。
ありがとうございます。マナもありがとう。あ、今日よろしくね、よろしくお願いします。ありがとうございます。オンライン話し会みたいですか。まあ、確かにショールームってどうなんだろう、オンライン話し会風なのかな。私は毎日なんか皆さんと喋ってる感覚なんですけど、公演頑張ります。くしゃみ出そう。あー、くしゃみ出そう。花粉が。頑張ります。ありがとうございます。じゃあランキングを読んで終わりたいと思います。見ます。13位、ありがとうございます。12位、ありがとうございます。11位、ありがとうございます。10位、ありがとうございます。9位、ありがとうございます。8位、ありがとうございます。7位、ありがとうございます。6位、ありがとうございます。5位、ありがとうございます。4位、ありがとうございます。3位、ありがとうございます。2位、ありがとうございます。1位、ありがとうございます。けんさん、おはようございます。ありがとうございます。ちょっとごめんなさい、今日は本当にあの過去一ぐらいで眠いのでボサボサでごめんなさい。前髪がボサボサすぎる。じゃあキャンの公演頑張っていきます。皆さんぜひ DMM でも見てください。あの会場に起こすにな、会場にお越しになる方、会場に来る方気をつけてきてください。チョコちゃんが起きました。おはようチョコちゃん、おはようチョコちゃん、おはようチョコちゃん、おはようじゃあねー、バイバーイ。そう、チョコちゃん、チロルちゃんもいます、近くに。じゃあねー。